皆さんこんにちは。パトチャンネルの須藤です。どうぞよろしくお願いいたします。今回の動画からはですね、EJU 日本留学試験の総合科目の第2回目としまして、今回から対策授業の動画をお送りしたいと思います。なお、この動画の方はですね、こちらの言語で字幕が表示されるようになっています。とは言ってもですね、元の日本語の字幕を作って、それを AI が翻訳した字幕になりますので、変な表現とかおかしな表現とかあるかもしれませんが、単語は参考になると思いますので、ぜひご利用ください。また、1度目は字幕付きで動画を見て、2回目は字幕なしで動画を見る。なんてことで、日本語の練習にもなると思いますので、ぜひいろいろな方法を試してください。よろしいでしょうか。ではまず、目次代わりにこちら、総合科目で出題される分野になります。今回は最初の現代の政治、その中の民主政治の原理、思想についてお話ししたいと思います。1、民主政治の原理、思想。1、民主主義とは。まずは民主政治における民主主義についてお話ししたいと思います。民主主義です。民主主義。字幕出るかな？民主主義です。はい。この民主主義とは、ズバリ、一言で言うと、日本語です。なんてね、またいつもみたいに言うと、外国人の方は、は？ってなると思うんですが、実はこの民主主義っていうのは、日本語なんですね。ここら辺まさにですね、前の動画でお話しした通りですので、まだその動画ご覧になってない方はですね、ここら辺ですかね、リンクが出てると思いますので、ぜひこのリンク辿ってですね、その最初の動画を見ていただけるといいと思うんですが、またこれコメント欄にもですね、その動画のリンクが出てますので、よろしければその動画を見てから、お話を聞いていただくと、理解が深まるかなっていうふうに思いますので、見終わってからでもいいですので、ね、とりあえず最初に言った、総合科目を学習する上での注意点ってのを思い出しながら見ていただけたら理解が進むと思います。ということで、この民主主義という日本語を日本の人たちはどのような意味で捉え、どのような意味で使っているのか、まずはそれをしっかりと確認してください。はい。民主主義という言葉ですが、もともとこれはデモクラシーの訳語だと言われています。このデモクラシーも古代ギリシャ語のデモスとクラチアから来ていると言われ、意味は人民、デモスによって決定される統治システム、クラチアということだそうです。人民によって決定される統治システムという意味になると、一言、デモクラシーと言っても様々な政治形態が考えられるでしょう。例えば、あるところに個人がいます。その個人のもとにたくさん人が集まってきます。たくさんの人が集まってきて生活するとなると、そこに個人個人を調整するシステムが必要となってきます。それが政治というシステムです。その政治によって個人の集まりが作られていく。それが社会です。つまり政治や社会というのは個人が生活していく上で必要だから作られたシステムであって、政治や社会よりも個人が大切だという考えになるんですね。ですので政治や社会よりも個人の自由と人権が尊重されるべきであるという考えでデモクラシーが行われていきます。かたや、ある国では、いや、社会というのは個人が集まった集団で全体のことなのだから、その社会がダメになってしまったら個人もダメになってしまう。人間は誰も一人では生きていけない。だから個人は社会全体のことを考え、個人の自由と人権よりもまず社会を優先すべきだという考えでデモクラシーが行われます。こんなデモクラシーもあるんですね。はい。こちら二つの考え方、両方ともデモクラシーなんです。両方の社会には選挙というのがあって、選挙で選ばれた代表者が政治を行っています。人民、デモスがクラチア、
統治システムを決定しているのです。ただ、主体的な意思を持った個人が集まって、そこに必要だから政治や社会ができたと考えるか、あるいは社会とか国家の構成要因として個人が存在すると考えるか、その違いなんですね。この違いがあっても、どちらもデモクラシーになるんです。ところが、デモクラシーと言わずに、日本語で民主主義というと、実はこの二つのうち、こちらを指すんですね。大きい意味ではどちらもデモクラシーを指すんですが、こと日本語で民主主義というと、個人の自由と人権が最大限に尊重される社会。これを日本の人たちは民主主義と考えるんです。では、こちらの社会を優先するシステムの方はどうでしょうか？実はこちらの方を日本の人たちは社会主義と呼んで、民主主義とは対立する考え方だと解釈している人がほとんどなんですね。例えばこちらですね。日本のお隣には朝鮮民主主義人民共和国、別名北朝鮮という国がありますが、日本人の受験生がよく質問してくるんですね。なんで北朝鮮は社会主義の国なのに、正式な国の名前に民主主義って言葉があるんですか？なんて聞かれるんですけれども、この時には先ほど言ったデモクラシーという意味について説明して、日本人が考える民主主義の意味とは少し違うんだよということでお話ししています。ここら辺デモクラシーという言葉の意味を学校でも説明することにはなってるんですが、日本の社会一般でですね、民主主義っていう言葉の意味が、このような個人の自由と人権を尊重するっていうふうに解釈されているっていうのが大きいと思います。そのためですね、例えば個人の自由と人権が侵害されているような国があって、その国の権力者が変わったりしてですね、新しく個人の自由と人権が尊重されるような国に生まれ変わることを日本語では民主化なんて呼んだりもするんですね。こんな風に民主主義ってのを捉えている。このことをぜひ覚えておいてください。よろしいでしょうか。民主主義だから個人の自由と人権は最大限尊重されるんだとはいえですね、もちろん無制限に尊重されるわけではありません。例えば、個人の勝手な都合でですね、電車を遅らせたり、飛行機を遅らせたりすれば、損害賠償を請求されますし、悪質な場合には、警察に逮捕もされます。また、暑いからといってね、服脱いで裸でね、街中歩いてたりしても、やっぱり警察には逮捕されるんですね。ですので、無制限に個人の自由だの人権だのを尊重しているんではなくて、あくまでも社会に迷惑をかけない範囲で、これを公共の福祉に反しないと日本語では言うんですが、公共の福祉に反しない範囲で自由と人権が最大限尊重される社会。これを日本の人たちは民主主義社会と呼んでいます。ちなみにこの民主主義とかデモクラシーっていう言葉ですが、このカタカナ語のデモクラシーっていうのは別の使い方してるなんてのもあってですね、大正デモクラシーなんて言葉があるんですね。これは実は大正時代、日本の大正時代に起こったデモクラシー運動のことなんですが、この大正デモクラシーのデモクラシーは民主主義とは訳さないでですね、民本主義なんて訳して勉強するんですが、ここら辺歴史分野で少し触れることができればお話できたらと思います。ですので、デモクラシーといっても、その内容によっては言葉変えていて、民主主義っていうとこういう場合を言うんだよっていうのをしっかりと認識してください。で、最初の動画でもお話ししましたが、立場によってやっぱり違うんですね。この訳し方。日本の人たちと同じ解釈の国から来てる留学生でしたら、今の話を聞いてもだから何って感じだと思うんですけれどもね。そうでない国から来てる留学生は、今のお話をしっかりと認識して、これから勉強していかないとですね、後々説明がわからないとかですね、話にならないなんてことが、たくさんあったりしますので、ぜひ、これは日本人の、また日本社会での解釈の仕方なんだってのを認識した上で、学習を進めていってください。よろしいでしょうか。
まあね、またここら辺にリンク出てくると思いますけど、この動画でもお話しした通りですね、立場によって解釈が変わるなんてお話、いきなりこんなお話が出てきてしまいましたが、授業でこんな話するとですね、いきなり炎上したりですね、休み時間にちょっと私が教室離れて戻ってくるとですね、違う国籍の留学生同士がもう喧嘩を始めてたなんてね、そんなことがあったりもしましたが、今はそれはちょっとやめましょう。今はこれ議論するのはやめてですね、これがいいとか悪いとかですね、この制度にはこんな問題があるとか、そういう話は今はやめて、日本の人たちがどのような解釈をしているのかっていう知識を知って、まずは総合科目で高得点を取ってください。そして、もっともっと日本語を上手になって、大学なり大学院なりに進学して、そこで大勢の人と意見を交わしてみてください。よろしいですか？まずは知識として学ぶっていった感じでですね、この話を聞いていただけたらと思います。ね。またここね、またリンク出てますけども、これ暗記する知識とかの動画、このチャンネルでいっぱい出てるんですが、やっぱりですね、領土問題とかいろんなね、関係で、ちょっと見てて不愉快になる人とかですね、いらっしゃるようでいろんなコメントとかいただいたりしますけども、ここではまず知識を覚える、知識を学ぶ場所だということで、ご理解していただけたらと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。2、国家間の変遷。今お話ししている民主政治の原理思想は、日本は欧米、ヨーロッパ、要は西洋から学びました。ですので、最初に西洋における国家の歴史的分類をお話ししたいと思います。歴史的分類ということで、まずは歴史区分についてお話ししましょう。この歴史区分というのは、おそらくどこの国でも学ぶことだと思いますが、ここではですね、何度も言っている通り、日本語の学習のつもりで聞いてください。歴史区分です。はい。こちら。歴史区分の区切り方は様々ですが、ここでは社会の仕組みに基づく歴史区分です。古代、中世、近世、近代、現代。ここで注意が必要ですが、この歴史区分は社会の仕組みに基づく歴史区分です。ですので、その社会制度がいつ頃成立したのかは国によって違います。例えば、中世ですね。ヨーロッパの歴史、いわゆる西洋史では、中世は5世紀から15世紀にあたります。それに対して日本の歴史、日本史では、中世の社会制度が成立したのは、11世紀後半から16世紀後半と言われています。もちろん、仕組みは似ているんですが、内容は全く違うので、興味があったらここら辺詳しく勉強してみてください。だからこの点はしっかりと注意しておきましょう。この歴史区分は決して世界共通ではないということです。そして、これに西洋史での国家間、国家制度を当てはめると、このようになってます。皆さんの国でも多分勉強すると思うので、日本語ですね。日本語の勉強だと思ってください。はい、まず、古代、奴隷制国家。中世、封建制国家。近世、絶対主義国家。近代は2つありまして、資本主義国家。そして、社会主義国家。で、最後、現代。現代は現代の国家となっています。いかがでしょうか？字幕はちゃんと、翻訳でAI さん頑張ってください。よろしいでしょうか？はい。今回は国家間の変遷ということで、近世の絶対主義国家までお話ししていきます。まずは古代です。古代ヨーロッパ、ギリシャ、ローマ時代です。古代の国家は奴隷制国家と言います。奴隷制国家。この時代、ヨーロッパでは地中海を中心にローマ帝国が栄えていました。そのローマ帝国はギリシャ文明を受け継ぎ繁栄していました。この帝国は奴隷制国家で国の基盤、労働力として奴隷たちが働かされていました。また、奴隷といっても様々な職業の奴隷たちがいて、
ローマ市民たちを支えていました。ローマの歴史。ローマ帝国内でキリスト教が生まれます。このキリスト教は、初めのうちはローマ帝国から弾圧されますが、やがてローマ帝国の国教、国の宗教ですね。国教となり、その後、ローマ帝国は東ローマ帝国と西ローマ帝国に分裂してしまいます。その西ローマ帝国に東からやってきたゲルマン人たちが侵入し、西ローマ帝国が滅亡します。だいたいこの時までが西洋史の古代とされています。で、多分これも皆さんの国で勉強することだと思うんですが、最初の動画でもお話しした通り、日本語の勉強だと思ってですね、見てください。そして続きまして中世。中世ヨーロッパ。この時代、西ヨーロッパ世界にキリスト教世界が成立します。西ローマ帝国が滅びてしまい、その保護を失ったローマ教会は、新たに侵入してきたゲルマン人たちへ、アルプス山脈を越えて、ヨーロッパの森の中へ布教していきます。こうして西ヨーロッパにキリスト教が広まっていったのです。そのキリスト教が広まっていったキリスト教世界で、封建制国家が生まれます。封建制国家。まずあるところに君主、王様がいます。ね。ちょっと君主っていうといろんな日本があるんですけど、日本では一番偉い人のことを王様なんて呼んだりしますので、ここでは王様と表現します。その王様がいます。その下に諸侯たちがいます。その諸侯たちが領主として土地を領有し、その土地の人民を統治します。このような社会、政治制度が中世ヨーロッパに成立しました。この時代、最も価値があったのはお金よりも土地でした。土地を持っている人が一番強かった時代です。そこで諸侯、領主たちは土地を守るため、その土地を保証してくれる王様に忠誠を尽くしました。王様が土地を保証してくれる代わりに領主たちは王様に税を納めたり、王様のために戦ったりする。このような社会が成立したのです。また、そこには当然教会があり、その教会も領主となったりしました。このような社会が生まれることで、そこに住む人々に、祈る人、戦う人、働く人、といった具合に3つの役割、3つの身分が浸透していったのです。これが中世ヨーロッパの封建制国家です。簡単に説明しましたけどね、関心ある人はね、詳しく勉強してみてください。その中世の半ば、ヨーロッパではキリスト教が全盛期を迎えます。アラビア半島で生まれたイスラム教が東ローマ帝国を圧迫します。それに危機を感じた東ローマ帝国が西ヨーロッパのローマ教会に救援を求めます。それに応じたローマ教皇は西ヨーロッパの諸侯に声をかけ、十字軍を組織し、東ローマ帝国支援に乗り出します。これが十字軍運動、またはフランクの侵略です。十字軍は東ローマ帝国を助けるだけでなく、そのままキリスト教の聖地エルサレムをイスラム教徒から奪還します。奪還。奪い取るってことですね。よかったら字幕見てください。そして、地中海の東側に十字軍国家、国ですね。国を建設します。その東方地域からヨーロッパへ莫大な富がもたらされ、第1回十字軍は大成功しました。と言っても、ヨーロッパの人から見て大成功しました。人々はローマ教皇を称え、ローマ教皇の力は各地域を支配する諸侯や王様よりも強くなり、西ヨーロッパ世界の頂点に君臨したのです。これが中世ヨーロッパです。その地を治める諸侯や王様より神様の力が強い。神様といっても神様の言葉を伝える教会の力が強い。そんな時代でした。人々は王様の力より神様の力を恐れました。
生活するのも神様の教えを守り、政治をするのも神様、学問をするのも神様、戦争をするのも神様。この頃のヨーロッパの人々の発想の中心には神様がいたのです。現代のような科学的な思考ではなく、呪いや魔法、魔術とか悪魔とかが本気で信じられた時代がおよそ1000年間続いたのでした。ところが、この中世にもやがて変化が訪れます。ヨーロッパの東の端、ウラル山脈を越え、モンゴル帝国が東ヨーロッパに侵入し、西ヨーロッパを脅かします。また、南からはイスラム勢力がヨーロッパを脅かします。さらに不幸なことに、西ヨーロッパではペストが大流行し、大勢の人々が亡くなります。その状態にヨーロッパの人々は神様を疑い始めます。というより、神様を疑うのではなく、神様の言葉を伝えると言ってる教会を疑い始めるのです。神様を信じても不幸が重なります。神様の呼びかけだと言いながら十字軍をすれば失敗するし、戦争をすれば負けてしまうし、こんな状態で教会は信用を失っていったのでした。そこに東ローマ帝国が滅亡し、これをもって中世という時代が終わるのです。さて、中世ヨーロッパでは教会の力が強大になり、神様中心の世界でした。先ほどお話しした通り、魔法だの魔術だの大真面目に信じていた時代です。そこに様々な災難が降りかかり、人々は教会を疑い、そこへイスラム世界や滅亡した東ローマ帝国から古代ギリシャ、ローマの文化がもたらされます。神様を疑い始めていた人々にとって、それは大きな心の革命を引き起こす要因となったのです。その結果、西ヨーロッパに古代ギリシャ、ローマ文化が復活します。これを日本語でルネサンス、または文芸復興と呼んでいます。これはおそらく最初の動画で言った和名に当たると思うんですが、ぜひ母語でもこの知識は確認しておいてください。はい。古代ギリシャ哲学では人間の理性の力を説いていました。人間には理性というものがあって、それを使えばすごいことができるんだ。そんな思想の影響を受けた西ヨーロッパの人々は、理性を使い、自分たちの頭で物事を考えるようになったのです。これが科学の発展をもたらします。科学の発展により、それまで教会が教えていたことの矛盾が明らかになっていきます。また、神様のご意志に従って戦った十字軍失敗なども重なり、教会の権威は失墜してしまいます。代わって王様の力が強くなっていくのです。近世。この時代の国家を絶対主義国家と言い、絶対主義の時代を近世と言います。力が強くなった王様は広大な領土を支配しなければなりません。そこで法律の学問、法学への渇望から法学がヨーロッパで発展していきます。また、中世では教会の力が強かったので、人々は教会が認めた王様に疑いもなく正当性を認めていました。ところが、教会の力が衰えると、その国を治めるためには、万人が納得する国家の正当性が必要になってきたんですね。そこで、ヨーロッパの人々は、国家の正当性を考え始めたのです。そこで生まれたのが、自然法という考え方でした。3、自然法と自然権。中世は教会の教えが全てで、キリスト教以外の考え方は禁止でした。しかし、ルネサンスを経て、人々が自分の頭で考えるようになったのです。その中から自然法が取り上げられました。自然法とは、
人間が生まれながらにして持っているルールのことを言います。例えば、突然変なことを聞きますが、皆さんの中で死にたい人っていますか？いるわけないですよね。普通の人でしたら誰も死にたいなんて考えません。特別変な状況にでもない限り、誰だって生きたい。生きて幸せになりたい。これが普通の人の考える当たり前のことです。ただ、自分がたった一人でしたら、生きるも死ぬも自分のことですので、自分が考えることです。けど、二人以上になったらどうでしょうか？自分は死にたくないけど、相手はどう思っているのか。相手ももちろん死にたいなんて考えていないし、お互い生きたい、生きて幸せになりたいと考える。それが普通の人間です。自分は死にたくない。相手も死にたくない。見方を変えれば、自分は殺されたくない。もちろん、相手も殺されたくない。そこで、お互い相手を殺してはいけないというルールが自然に生まれてくるのです。また、それだけではありません。自分は大切なものを盗まれたくないと考えている。当然、相手も同じく大切なものを盗まれたくないと考えている。すると、これまた、人のものを盗んではいけないというルールが自然に生まれてくる。これが自然法です。要は、人間が二人以上になったとき、また大勢になったとき、その人たち共同体の中で自然に生まれるルール。具体的には、今の人を殺してはいけないとか、人のものを盗んではいけない。また、人の自由を奪うなとかいうルール。言い換えれば、法律とか以前に守らなければならない社会常識というか、人類の普遍的ルール。これが自然法なのです。ですので、この自然法はどんな時代でも、どこの国でも、どの民族でも、人類ならばあらゆる人間に共通する普遍的なルールです。その普遍的なルールを守るために人々は罰則を考え、罰則を与えるルールを作りました。それが法律なんです。要は法律というのは自然法を守るために文章化されたルール。他の言い方をすると実定法というものなのです。人のものを盗んで逮捕されない国はありません。アジアだろうが、アフリカだろうが、ヨーロッパだろうが、アメリカだろうが、さらにはオセアニアだろうが、あらゆる世界で人のものを盗めば罰せられます。けど、その罰則は時代によって、また国によって法律が違えば変わります。ある国では物を盗めば罰金を取られたり、ある国では刑務所に入れられたり、またある国では盗んだ手が悪いということで手首から先を切ってしまったり、それぞれの国にはそれぞれの国ごとに自然法を守るための法律が存在するのです。では、法律になる以前の自然法かどうかはどうやって判断すればいいんでしょうか？よくこれは日本人受験生から自然法と呼ばれるルールは人によって違うのではないかなんて質問されます。そのルールが自然法かどうか判断するには正しい理性の命令に従っているかどうかで判断される。これは近代自然法の父と呼ばれるこちらグロチウスの言葉でした。そしてこの自然法を守ることが基本となった社会では、必然的に一つの根本的な権利が生まれます。その権利のことを自然権と言います。自然法で認められた人間が生まれながらにして持つ当然の権利、これを自然権というのです。この自然法と自然権によって様々な国家の正当性が考えられるようになりました。まず、自然法しかない社会。これを考えてみましょう。この状態のことを自然状態と呼びます。これは政治体を構成する以前の
人間たちがどういう状態にあるのかを仮想的に表現した状態です。まあ、ヨーロッパだけでなく、中国でも老子の無為自然なんて考えがありました。この自然状態では、自然権が不安定です。というのも、やはり人間である以上、中には悪い人もいて、人のものを盗んだり、命を奪ったりするからです。そこで強い強制力が求められます。その強い強制力でまとめられたのが国家です。近世は絶対主義の国家です。王様、君主のことですが、王様は人民を支配します。絶対主義の時代、この国家の正当性は、王様の権力は神様が与えたと考える王権真珠説でした。これによって強制力を発揮する、これを絶対王政と日本語では呼んでいます。ところが、絶対王政では不十分な自然権があり、自然権を十分に守れるようにするにはどうしたらよいかとヨーロッパの人々は考えました。そこで考えられたのが、人民は王様や権力者に自然権を渡す代わりに王様は人民を守る。つまり、約束、契約によって国家が形成されているという考え方です。この考え方を日本語では社会契約説と呼んでいます。社会契約説。では、この社会契約説についてお話ししていきたいと思います。まずはこの社会契約説を唱えた代表的な3人の人物。こちらですね。この3人の人物の社会契約説をお話しします。こちら、この3人、ホップス、ロック、ルソー。皆さん母国で学習している留学生もいると思いますので、くどいようですが、日本語の勉強だと思ってください。ね、何簡単なこと言ってんだとか言わないでですね。日本語です。ねえ。はい。ではまず最初にこのホップスの社会契約について見ていきます。はい。ホップス。彼の代表的な著書。書いた本ですね。書いた本はリバイアサンです。日本のファンタジー系のゲームに時々出てくる仮想上の怪物の名前ですが、権力はこの怪物に例えられるほど、恐ろしかったりすごかったりするんだっていうことらしいんですが、このリバイアサンで次のように唱えています。自然状態は自由で平等だ。ところが人間には欲望というものがあって、放っておくと、その欲望で人間たちは奪い合いを始める。物を奪うだけでなく、命まで奪う。これが人間の本性だ。なんて、ホップスさんは唱えて、これを万人の万人に対する闘争と呼びました。で、これ、日本語ではこういうふうに訳すんですね。ホップスさんは、人間の本質は悪だという性悪説の考え方だったようです。そして、その争いを抑えるためには、強力な指導者が必要である。と、ホップスさんは説きました。ここら辺日本人受験生たちには、普段の学校生活を例に出したりするんですね。例えば自習時間とかですね、先生がいない時にクラスが大騒ぎして、遊んでいるような、もうとんでもない状態に、そこに優しい先生が来て注意しても、みんな学生たちは言うこと聞かずに、騒ぎ続けたりするんですね。中には学級崩壊なんて社会問題が起きてるくらいですが、けど、そこに超怖い先生が来たら、どうでしょうか。途端に静かになって、みんな真面目になるんですね。そんな話をして、それと同じだよなんて、日本の受験生には説明するんですが、要は、人民っていうのは放っておくととんでもないことを始めるから、その人民を導く指導者は超強くならなければならない。それと同じだという意味です。騒ぎまくって、もう無秩序な、乱れてるところに超怖い人が来て、うわーって言うと、みんながシーンと静かになる。そんな感じで強い指導者が必要なんだよ。こんな風にホップスさんは言ったんですね。で、絶対王政では、その王様が強ければ強いほど、
怖ければ怖いほど国を治められるんですが、ホッブスはそれを神様から与えられた権力ではないと考えたんですね。人民は自然権を王様に全面譲渡、完全に渡して、その見返りとして王様は強力な力で人民の命を守る。そういう約束、契約で国家が存在する。これがホッブスの社会契約説です。人民は自分の自然権を全面的に王様にあげるから、その代わりに王様は悪い人間を取り締まり、犯罪から人民を守ったり、他国の侵略から人々の命を守ったりすることに全力を尽くさなければならない。そういう考え方なんですね。そうなると、ホッブスの社会契約では、命を守る絶対的な強い権力が必要で、また人民は自然権を全面譲渡することで、人民の側から王様、つまり主権者を変えることができないということになり、結果的にホッブスの社会契約では絶対王政を容認することになるのです。いかがでしょうか。これがホッブスの社会契約です。はい。次はロックです。ロックの代表的な著書は統治理論ですが、ここでまず注意してほしいのは、この本の名前ですね。実は様々な日本語の訳し方があって、統治論二編と訳されたり、市民政府理論とか市民政府論など違う名前で訳されていて、様々な呼び名があります。けど、どれも同じ本だと思ってください。このロックが唱える社会契約説。まず、ロックの自然状態は、自由で平等な状態ですが、不安定な状況だと考えました。それは、先ほども言った通り、やはり人間である以上、いい人も悪い人もいる。だから、より確実に自然権が守られる必要がある。と、ロックは説きました。けど、王様に守ってもらおうと思っても、王様なんて会ったことも話したこともない。下手すれば、名前さえも知らない赤の他人です。そんな他人任せでは自然権を守ることはできない。だから、自分たちで信用ができる人を選んで、自分たちが選んだ人たちが集まって政治をする。この集まりを日本語では議会と呼びます。その議会に国民は自分たちの自然権を信託、信じて託すという意味ですが、信託して自分たちの代わりに政治をやってもらう。その代わりに議会は自分たちを選んだ国民の生命や財産を守る。これがロックの考えた社会契約です。自分たちの代わりに選んだ代表が政治を行う。これを日本語では間接民主制と言います。ところが、王様は他人で信用できないと言いましたが、議会だって信用できるとは限りません。中には期待外れで能力がない人が選ばれたり、平気で裏切る人が選ばれたりするかもしれません。って日本の政治家にもたくさんいるようですがね。そんな場合のこともロックは考えました。もし信じて託した議会が裏切ったら、抵抗権、また革命権を行使してもいいというのです。相手が裏切ったり、それ以前にどうしようもない政治家だったりしたら、クビにしてもいいんだ。クビ以前に反抗してもいいんだという考え方です。これがロックさんの社会契約説です。どうでしょうか。特にこの抵抗権がロックの社会契約説の特徴だ。こんな風に覚えておいてください。はい。そして最後はルソーです。ルソーの有名な著書は社会契約論です。他にいろいろあるんですが、ここではこちらの名前を挙げておきます。ぜひ母語でも確認して覚えておくようにしてください。はい。ルソーが考えた自然状態。このルソーの自然状態では、自由で平等、そしてお互いの友愛の精神が満ちている。ところが、
私有財産によって不自由不平等になってしまったというものです。それで、不自由で不平等になったから自然状態に戻ろうと訴えました。そこで、こんな考え方を示したんですね。世の中の人々には様々な特殊意志がある。例えば、農家の人には農家の人の、漁師には漁師の、会社員には会社員の、医者には医者の、飲食店には飲食店の、それぞれ自分たちの利己的利益を求める意志がある。それを特殊意志と呼びました。そして、その特殊意志の総和のことを全体意志と呼び、この状態では自由と平等を回復できないと考えたんです。そこで、政府は私有財産のことを考えるより、公共の利益、共通の利益を目指そう。そして、完全な自由と平等を得るために、全人民の意思、全人民が参加する政治を行おうと考えました。全人民が参加することを直接民主制と日本語では呼んでいます。そして、一般意思に基づく共同体で自由と平等の回復を目指す。全人民が一つとなって政府を一般意思に従わせる。こういう人民主権、国民主権を唱えました。一般意思とはルソーが作った言葉で、一般的、普遍的対象に関わるもの、そして共通の利益を求める意思、理想的な意思のことを示しています。これがルソーの考える社会契約説です。いかがでしょうか？とこんな風に社会契約説についてお話ししてきました。ちょっと日本語が難しかったかもしれませんが、よろしければ何度も言うようですけど字幕を活用して意味を確認しながら見ていっていただけたらと思います。で、この社会契約説がこの後の話につながるんですが、ここで一回ですね、ちょっとこの社会契約説まとめてみたいと思います。はい。こちらですね。この3人の社会契約説についてまとめます。よろしければ字幕をオンにしてですね、それぞれの単語の意味を確認していただけたらと思います。はい。まずは、ホープスの社会契約説です。はい。まず、ホップスが言う自然状態は、闘争状態でした。ねえ。さっきの欲望でめちゃくちゃなるってやつですね。で、また、守られるべき自然権は、命、生命でした。はい。社会契約説は、自然権の全面譲渡。で、主権は国家主権。で、政治体制は、絶対王政を容認。これが、ホップスの社会契約説です。はい、続いて、ロックの社会契約説。まず、自然状態は、自由と平等。で、守られるべき自然権は、命、生命、自由、財産。で、社会契約は、信託。で、主権は、国民主権。で、政治の体制は、間接民主制。以上がロックの社会契約説のポイントでした。で、次がルソーですね。ルソーの自然状態は自由、平等、友愛。で、守られるべき自然権は命、自由、平等。で、社会契約は共同体への譲渡。で、主権は人民主権。また国民主権とも訳すんですが、人民主権。で、政治体制は直接民主制。以上がルソーの社会契約説のポイントでした。いかがでしょうか？何度も言いますが、翻訳は AI による翻訳ですので、おかしいと感じたら必ず確認するようにしてください。ということで、今回は近世までの国家間の編成についてお話ししてきました。古代に生まれたキリスト教が中世ではヨーロッパ世界の全てになり、キリスト教の考え以外禁止され、教会の教えが全てでした。ところが近世になると、自然法と自然権による国家の正当性が考えられ、死にたくないという自然権、
つまり生きる権利。盗まれたくない、つまり盗まれない権利。自由を奪われたくない、つまり自由である権利。などなど、こういった権利が求められるようになりました。で、もう今の話でなんとなくお気づきだと思いますが、これら自然権の一部が実は人権なんですね。4、基本的人権。これまで見てきた社会では、支配する者とされる者に分かれ、民主主義なんて思想はありませんでした。ここからは、この民主主義成立の過程を、こちらの3つの視点からお話ししていきます。歴史の流れに合わせてお話ししますが、詳しくは歴史分野で説明しますので、そのための伏線として勉強してください。はい。一つ目、自由権。18世紀の出来事です。市民革命、国家からの自由。近世の絶対王政は、たった一人の王様が全人民を幸せにもできるし、不幸にもできる制度でした。人民がそこから自由になるための自由権獲得は市民革命の歴史でした。市民革命。国家権力の介入や干渉から自由になるために市民たちが革命を起こすのです。イギリス。まずはイギリスから始まります。1、マグナカルタ。1215年。中世ヨーロッパのイギリスというよりもイングランドにジョン王。こちらですね。ジョン王という王様がいました。この王様は典型的な暴君でした。暴君というのは人々を苦しめる王様のことです。その暴君がよくやるのが逮捕公金権の乱用と課税権の乱用。要は自分に反対したり自分が気に入らない人間を牢屋に入れたり処刑したりするのが逮捕公金権の乱用です。そして自分の勝手な都合で税金を取ったり増やしたりするのが課税権の乱用です。お前のものは俺のもの、俺のものも俺のもの。なんて言って、友達のものを取るいじめっ子キャラが日本のアニメにいたりしますが、まさに暴君ですね。それまでのイングランドはヨーロッパ大陸、現在のフランスあたりにも広大な領土を持っていました。ところが、このジョン王は戦争に弱く、その領土の大半を失ってしまいます。そこで、ジョン王は戦争のためにさらに重税を課しました。税金を増やしたということですね。それに対し、諸侯や領主たちの不満が大きくなっていきます。また、さらにジョン王は大司教の叙任権、司教様を認める権利ですね。この大司教の叙任権をめぐってローマ教皇と対立し、怒ったローマ教皇からキリスト教を破門されてしまいます。破門。要はキリスト教徒をクビになったということです。時代は中世。前の課でお話しした通り、王様の力より教会の力の方が強かった時代です。破門されたジョン王を見た周囲の人たちは、うちの王様やべえぞ、教皇様に破門されたと驚き、王様の部下たちは王様から逃げ、諸侯たちもドン引きしてしまいました。さらに隣国のフランス国王にキリスト教徒ではない国王を討伐するという戦争の口実まで与えてしまい、とにかくこのジョン王は失敗続きです。そこでとうとう諸侯や僧侶の怒りが爆発し、その結果出されたのがこのマグナカルタです。マグナカルタとはラテン語で、英語ではグレートチャーターオブザリバティと言い、日本語では大憲章とも呼んでいます。この内容は教会の自由を認め、また逮捕公金権と課税権の乱用はしないというものでした。これが
民主主義への第一歩でした。マグナカルタは市民たちが革命を起こして勝ち取ったものではありません。諸侯たちが暴君から権力を奪ったというものでした。しかし、王様も法、ルールですね。ルールに従わせ、王様の権力を制限することに成功したということで、民主主義への第一歩として日本の学校では学習します。ぜひ覚えておいてください。2、権利の請願。さて、その後、このマグナカルタが無視されて反乱が起きたりもするのですが、代々イギリス国王はこのマグナカルタを踏襲していきます。しかし、ルネサンスを経て、近世になると、教会よりも王様の力が強い絶対主義の時代がやってきます。絶対主義の時代になると、また王様が強くなるのです。イギリスの絶対王政を確立したのはエリザベス一世でしたが、彼女の死後、ジェームス一世が即位しました。この方ですね。このジェームス一世は王権真珠説を持ち出し、暴君となります。この時は議会がなんとかこの暴君を抑えることができたんですが、そのジェームズ一世の息子、チャールズ一世が王様に即位すると、今度は議会の意向を完全に無視してしまうのです。そこで議会が出したのが権利の請願、または権利請願というものでした。これはマグナカルタの再確認という内容のものです。ところがダメでした。このチャールズ一世はこの権利請願も無視するんですね。そこでイングランドの人たちはこの暴君を倒さない限り自分たちの自由と安全を守れなくなると考え、最初の市民革命、ピューリタン革命を起こしたのです。王様のグループ、王党派と議会のグループ、議会派に分かれ、1642年、内戦に発展しました。その後、議会派はクロムウェルを指導者にして、こちらですね。クロムウェルを指導者にして、国王の軍を破ります。そして、議会派が勝利する。これがピューリタン革命で、日本語では正教徒革命とも呼んでいます。3、権利の昇天。ピューリタン革命の結果、チャールズ一世は処刑されます。その後、11年間、イギリス史上唯一の共和制、つまり王様のいない時代が続きます。ちょうどその頃、ホップスのリヴァイアさんが出版されたんですね。ホップスはピューリタン革命の内戦で人間のむごたらしい姿を目にして、人間の本性は悪だなんて考えたのかもしれません。共和制の時代、指導者となったクロムウェルは厳しい軍事独裁体制を敷きます。そして、クロムウェルの死後は再び王様が即位し、王政が復活するのです。これを日本語で王政復古なんて呼んだりしていますが、ところが、革命を経験した国王、王様と議会の信頼関係はなかなか回復せず、国王が専制政治、つまり暴君となろうとしたり、カトリックの復活を図ったため、1688年、議会は一致して国王の退位、つまり国王をクビにするということを決め、オランダから新しい国王を迎えます。この一連の出来事を日本語では名誉革命と呼んでいます。この名誉革命を統治理論、市民政府理論といった論文で理論的に擁護したのがロックでした。ダメな権力者はクビにする権利がある。前の課でお話しした抵抗権、革命権のお話です。そして、その後、強い王権はまた暴政につながりかねない。として、イギリス議会が権利の昇天、または権利昇天を宣言します。これによって王様はマグナカルタの伝統に従うべきだと再々確認され、王様の力をがんじがらめに制限しました。この状態を表し、国王は君臨すれども統治せず、
この言葉ですね。これ日本の学校で覚えさせられるんですが、この国王は君臨すれども統治せず、要は王様はいるけど政治には口出さないよという意味の言葉です。こうしてようやくイギリスの人たち、イングランドの人たちは絶対王政という国家権力から自由を勝ち取ることができ、さらには立憲君主制と議会政治を手に入れ、イングランドはヨーロッパで世界最強の国となったのです。アメリカ。次はアメリカです。ヨーロッパから離れたアメリカ大陸で独立革命が起きました。これを日本語では一般的にアメリカ独立戦争と呼びますが、アメリカ独立革命とも呼ばれています。この独立革命を見ていきましょう。まず、北米大陸にヨーロッパの国々が植民地を作ります。その植民地に集まった人たちは、本国から信仰の自由を求める人々、人から支配をされることを嫌う人々、あるいは土地を求めて一旗あげてやろうと考える人々が集まりました。そして彼らの開拓者精神で、この植民地には自分たちで政治をする自治が発達していきました。アメリカに植民地を持つイギリスは植民地に対し抑圧を行いました。例えば、イギリスにとってアメリカ植民地は原材料供給地であって市場、つまりイギリス本国で作った商品を買わせる場所であるという方針を取りました。また、イギリス本国の産業を脅かさないよう工業の発展を抑制し、様々な法律を出してアメリカの植民地を抑圧しました。ただ、初めのうちはそれほど強く抑圧はしませんでした。というのも、当時共通の敵フランスがまだ北米大陸にいたからです。ところが、フレンチ・インディアン戦争でイギリスが勝利し、フランスが北米大陸から撤退すると、戦争でお金に困ったイギリスは本気でアメリカの植民地に抑圧、重税を加えていくのです。1765年、印紙法が制定されます。この法律が制定されると、印刷物への課税が行われます。そして、この法律では特に印刷物に対する検閲が行われ、その検閲への不満が爆発します。言論の自由、表現の自由に対する抑圧に対し、植民地の人たちは猛烈に反発したのです。この時の標語として有名な言葉、こちらですね、があります。代表なくして課税なしというスローガンです。これはイギリス本国の議会に我々の代表はいない。よって政治的発言権がない。だから税金を納めるべき義務もないという意味です。この標語でアメリカの植民地の人たちはイギリスに反発していきます。激しく反発されたイギリスは印紙法を撤廃しますが、さらに様々な法律を作って特別な関税をかけて植民地を抑圧します。ところが、やはり反発を受けて撤廃していくのですが、お茶に対する関税だけは存続し、その後、お茶がイギリスとアメリカの対立を象徴するものとなっていきます。1773年、茶法が制定され、東インド会社に対する独占権を認めました。これに対し、経済活動の自由に対する抑圧だと植民地の人たちが反発し、ボストン茶会事件ですね。こちら、ボストン茶会事件が起こります。これに起こったイギリスがさらに厳しい法律を出し、アメリカを抑圧します。そこで、1774年、起こった13の植民地の人たちが初めてフィラデルフィア、当時のアメリカの首都ですが、フィラデルフィアに集まり、第1回大陸会議が開催されました。そんな中、とうとう1775年、武力衝突事件、レキシントンの戦いが起き、戦争が始まってしまいます。これがアメリカ独立戦争の始まりです。
これに呼応して第2回大陸会議が開かれ、そこで戦争の意思が決定され、司令官にジョージ・ワシントンがなったのです。1776年、アメリカがアメリカ独立宣言を発表します。内容は、アメリカ人の人権宣言、基本的人権の尊重、そのために我々は戦うんだ。イギリスは悪政の限りを尽くした。といったものを列挙し、独立の正当性を明らかにした宣言になっています。ロックの統治理論、革命権、抵抗権が色濃く影響を与える内容となっています。また、前後しますが、独立宣言が出される前の月、6月には、アメリカ・バージニア州で、バージニア権利賞典が発表されます。これによって、世界で初めて憲法に自然権が成文化されたのでした。その後、この独立戦争にフランス、スペインが参戦します。さらに、ロシアが主導して、武装中立同盟が結成されます。この頃のヨーロッパ諸国には、市民だけの国なんて、どうせ独立してもやっていけないだろう。だったら今のうちに強いイギリスを困らせてやろう。という雰囲気があったようです。その結果、アメリカは多くの協力してくれる国を得て、1781年、この独立戦争の事実上の決戦となるヨークタウンの戦いでアメリカが勝利します。そして1783年、パリ条約でアメリカの独立が承認され、アメリカ植民地はイギリスから自由を勝ち取ったのです。これがアメリカ独立戦争です。日本ではアメリカ独立戦争と呼んでいますが、アメリカの独立には市民革命の側面があるとして、アメリカ独立革命と呼ぶこともあります。というのは、イギリス本国の国王と結託する特権的、特別扱いされている商人が打倒され、市民たちの経済活動の自由が確立されます。今まで貧乏だった人たちが経済的に向上したり、自分の土地を持っている自作農の創設が進行されます。また、信仰の自由も認められたりと、こういった側面からアメリカの独立は市民が権利を勝ち取った市民革命とも呼ばれているのです。さて、アメリカ建国後1787年、アメリカ合衆国憲法が制定されます。この憲法は内容的に中央集権の色が強く、全体を束ねる連邦政府に大きな権限が認められていました。こちらの図ですね。いくつもある州を束ねる政府、これを連邦政府と言うんですが、州の自治だけでなく、この連邦政府の権限が強く認められていたんですね。これに対して、各州の自治を重視する人たちが激しく反発し、強い連邦政府が個人の人権も侵す恐れがあるといった批判が展開されました。せっかくイギリス本国から自由になったのに、今度は新しい政府から抑圧されるのか。そんな議論をなだめるために、憲法には三権分立の理念が盛り込まれました。これは三権分立の理念が初めて条文化された憲法となります。これによって人民が国家からの自由を達成したのでした。いかがでしょうか。啓蒙思想。さて、今のお話の中に出てきた三権分立ですが、これはフランスのモンテスキューが唱えました。こちらの方ですね。モンテスキューです。イギリスの政治家アクトンの有名な言葉に、権力は腐敗する。専制的権力は徹底的に腐敗する。という言葉があります。つまり、一人の人物とか一つの機関だけに権力が集中すると、もし間違ったことをしても誰も止められなくなるという意味です。それを避けるために国家権力は分立させるべきだと主張し、1748年、モンテスキューが法の精神を発表し、立法権、行政権、司法権の
を3つに分けることを唱えたのです。これがモンテスキューの考えでした。そして、この法の精神がジュネーブで出版された後、1762年、前の課でお話したルソーが社会契約論を発表するのです。実はこのモンテスキューとルソーに加えて、このロックさんですね。このロックさんを加えて、この3人は当時の市民革命に影響を与えた三大啓蒙思想家として日本の学校では学習します。この啓蒙思想家とは自然科学の合理的な考えから発達した啓蒙思想で、非合理的な政治を批判して民衆に正しい知識を広めて民衆を無知から解放しようとする人たちを言います。この啓蒙思想家たちの考えが当時の本や雑誌、新聞などを通じて広く市民たちに広まっていったのです。フランス。次はフランスです。ローマ教皇の仲介なしに直接神様から王の権威を委ねられたというのが王権真珠説です。近世フランスで王権真珠説に基づく絶対王政の全盛期を築いたのがルイ14世でした。その後、ルイ15世、ルイ16世と続いていくのです。この時代の体制のことを旧体制、アンシャンレジュームと日本語では呼んでいます。このアンシャンレジュームでは、中世のところで説明しました3つの身分が存在しました。第1の身分、祈る人。教会の僧侶たちです。第2の身分、戦う人。いわゆる貴族とか諸侯とか呼ばれる人たちです。そして、第3の身分が平民たちです。このうち、第1の身分と第2の身分を合わせて、特権身分と言います。特権。免税特権ですね。税金を払わなくてもいいという特権を持った人たちです。この前の課でお話ししましたが、アメリカ独立革命にフランスが参戦しました。その結果、フランスの財政は悪化し、かつ、そのアメリカ独立革命に参加したフランス軍兵士たちが、アメリカの市民革命の精神を持ってフランスに帰国しました。フランスはルイ16世の時代、絶対王政の時代でした。そんな中、財政悪化とアメリカ市民革命の思想がフランス社会に広まっていったのです。フランス革命のお話として有名な話は、ルイ16世の奥さん、マリー・アントワネットの浪費が財政悪化の原因の一つだ、なんて話もあって、日本の漫画やアニメでも取り上げられています。そんな中、ルイ16世は、この財政的な危機を回避しようと、特権身分から免税特権を剥奪しようとしました。ところが、当然のように特権身分からの猛烈な反発を受け、その彼らをなだめるために三部会を開くことにしました。三部会。三部会とは中世から近世にかけてヨーロッパで行われた身分制の議会のことです。この三部会は開かれた初めから紛糾しました。本来の目的の話し合いができず、それに対し国王側は第三身分の平民たちを締め出し、怒った第三身分の人たちは特権身分と話しても意味がないということで、彼らだけで国民議会を作り、憲法制定まで我々は団結するぞと誓いました。この誓いを日本語では球技場の誓い、またはテニスコートの誓いと呼んでいます。この絵ですね。第三身分が国民議会を作ることで三部会は崩壊しました。そこでルイ16世はこの国民議会に対し弾圧しようとしました。ところがその動きを察知したパリ市民たちが武装蜂起し、バスティーユ牢獄を襲撃し、フランス革命が始まりました。このバスティーユ襲撃が成功することで、国家権力が王権から国民議会に
移っていきます。そして、1789年、フランス人権宣言。これですね。人間と市民の権利の宣言が発表されました。これを起草したのは、アメリカ独立戦争に参加したラファイエットで、ここら辺は歴史分野で詳しく説明できたらと思います。フランス人権宣言の内容としては、第一、国民の自由と平等。第二、国民の権利。第三、国民の主権。第四、私有財産の神聖にして不可侵。このようなものが盛り込まれていました。アメリカ独立宣言やバージニア権利の昇天、またロックの思想を受けた内容となっています。こうしてフランス国民は王権からの自由を手にしたのでした。次は国家への自由。国民自身が自らの手で政治に参加するという国民主権実現までのお話をしたいと思います。これまで国家からの自由としてイギリス、アメリカ、フランスについて見てきました。これらの国では市民革命によって王権、国家権力から自由を獲得しました。今回お話しする国家への自由、つまり政治に参加する権利を獲得する背景には普通選挙運動がありました。選挙運動です。普通選挙運動。これまで中世、近世と見てきましたが、歴史が進むにつれて社会構造も変化していきました。支配階級は中世のところでもお話ししました。元々の土地を持っている人たちでしたが、その後の社会構造の変化によって産業資本家、いわゆる工業経営者と呼ばれる人たちが台頭していきます。そして、さらにその産業資本家たちに雇われている労働者と呼ばれる人々が都市部を中心に増えていきます。その社会構造の変化の中で普通選挙運動が起こっていくのです。こちらの普通選挙運動も、まずはイギリスから始まっていきます。イギリス。当初は土地を持っている人たち、いわゆる地主たちが選挙権を独占していました。しかし、産業構造が変わったのだから、これを変えたいという人たちが増えていきました。そこで、イギリスでは第1回選挙法改正によって、新しく台頭してきた産業資本家の人たちへ選挙権が拡大していったのです。市民革命で活躍したのはお金持ちたちだ。だから金持ちたちに選挙権を与えようといったのがこの選挙法改正でした。このように地主やお金持ちしか参政権のない選挙のことを日本語では制限選挙と呼んでいます。そして、今のお話の通り、この選挙法改正では、労働者には選挙権が与えられませんでした。しかし、その後、産業革命が進み、これによって資本主義は発展しましたが、その反面、機械の発明によって、労働者たちが仕事を奪われていきます。この状況に危機感を覚えた労働者たちは、誰かに助けてもらおうにも、政治の世界には労働者の権利や利益を代弁してくれる議員がいませんでした。このことからも選挙権がない。いわば参政権、政治に参加する権利がないということは場合によっては命にも関わる重大事であるということに労働者たちは気がついたのです。そこでその労働者たちが自分たちの仕事を奪ったのは機械だと、まず考え、機械を壊し始めました。これを日本語では、ラダイト運動、またはラダイト運動、機械打ち壊し運動と呼んでいます。しかし、機械を壊したところで、労働者は逮捕されるだけです。産業資本家たちは、また新しい機械を買えばいいだけで、社会は何も変わらない。これではやばい。ということで、労働者による参政権、
選挙権獲得の運動が展開されるのです。参政権を求める労働者たちは、1838年人民憲章に普通選挙などの要求を盛り込んで請願しました。この人民憲章のことを英語では People's Charter と言い、このチャーターで請願した人たちをチャーチストと呼び、チャーチストたちの運動ということで、これらの運動を日本語ではチャーチスト運動と呼んでいます。イギリスで始まったこのチャーチスト運動はおよそ10年続き、ヨーロッパ各地に大きな影響を与えました。特に産業革命が進むフランスにも影響を与え、フランスでも選挙法改正運動が起こりました。1848年、当時のフランス王政が普通選挙を拒否したことで、労働者たちが武装蜂起し、2月革命を起こします。この革命によってフランス王政が打倒されますが、産業革命が進展することで、労働者の力を無視できなくなった。その結果、フランスで世界初の男子普通選挙が実施されるのです。そして、この2月革命はヨーロッパ各国に大きな影響を与え、その後、諸国民の春と呼ばれる状況を生み出しますが、詳しくは、歴史分野でお話ししたいと思います。こんな感じで普通選挙運動が進んでいくんですね。その他、ニュージーランドでは1893年、世界初の女性参政権が認められます。また、イギリスでも1918年、男子普通選挙が実施されました。さらに、1919年のドイツでは、ワイマール憲法において、男女普通選挙、平等選挙が規定されました。ところが、ここではですね、その男女普通選挙によって合法的にナチス、こちらですね、が政権を獲得し、ヒットラーの台頭を許してしまう結果となったのです。ちなみに日本では1925年、当時の大日本帝国で男子普通選挙制度が始まりました。以上のような過程で人々は政治に参加する権利、国家への自由を獲得していったのです。最後は国家による自由、社会権です。人民は市民革命によって国家権力の介入や干渉から解放されて自由になりました。この自由はリバティの方の自由ですね。そして、その国家権力に人民が参加できるよう政治に参加する権利、つまり参政権も獲得しました。これによって自由権と、こちらですね、国民主権が確立したのです。ところが、この段階が進むと、今度は国家からの積極的な介入を求めるようになるのです。それが国家による自由、社会権です。自由になった社会は開放的で前向きで可能性に満ちた状態がイメージできますが、現実的には各個人によって能力や財力に差があります。この状態で自由を実現してしまうと、競争社会の中、格差が生まれてしまうのです。競争が進めば進むほど、貧富の差は拡大し、競争に負けた企業の倒産件数は増え、失業者も増えていきます。これを資本主義の矛盾と言います。しかし、国家権力から自由を獲得した産業革命後の社会では、この自由競争を守るためのガードマン的な機能、国防と治安維持しか備えていない政府が多くありました。これを小さな政府とか夜景国家と呼ぶんですが、この小さな政府では弱い人を誰も助けてくれません。もちろん、経済が発展するには自由放任がベストです。しかし、弱い人を助けなければ社会的弱者が増え、社会に不満が溢れていきます。
そこで社会権的な発想で国家に助けてもらう必要が出てきたのです。この社会的な不平等の解決のため、2つのタイプの国家が現れました。一つは、労働者が農民と同盟して、資本主義経済を廃止し、社会主義経済を選択したロシアです。ロシアは社会主義革命を起こし、社会主義の体制を取ることで、社会的不平等をなくそうとしました。この革命によって、ソビエト社会主義共和国連邦が成立したのです。日本の学校では、この社会主義体制については、詳しく中身は勉強しません。社会主義の国やそれにまつわる人物を歴史分野で学習する程度です。こんな話をするとまた教室が炎上してしまいますが、最初の導入でお話しした通り、国によって学習する内容が違うということで覚えておいてください。少し話がそれましたが、二つのタイプのもう一つの方、それは社会主義革命に失敗したドイツで1919年に建設されたワイマール共和国でした。このワイマール共和国では、たとえ社会主義革命は失敗しても、貧しい人たちや労働者の意見を無視することはできず、その憲法に社会権を規定しました。つまり、資本主義体制の枠内で社会的不平等を是正しようとしたのです。このワイマール共和国のワイマール憲法は世界で初めて社会権を規定した憲法と言われ、この憲法には人間たるに値する生活の保障が規定されていました。これを生存権と言います。生存権のために社会保障や公共事業を通じて貧しい人たちを助ける政府が生まれていくのです。ただ、不平等をなくそうとするには貧しい人たちを救うだけでは足りません。当然、強者、強い者たちを規制する必要も出てきます。そこで生まれたのが、こちら、公共の福祉という発想でした。これは、人権相互の矛盾衝突を調整するための公平の原理と、難しい表現ですが、わかりやすく言うと、社会全体の利益という意味で使われる言葉です。そして、この社会全体の利益を個人の利益に優先するものと規定すれば、強者、強い者の規制につながります。強者が個人の利益を追求することによって、他のみんなが不幸になったら、それは公共の福祉に反するということになり、不平等是正ができるのです。このように不平等をなくすために、国民生活に積極介入する国家を日本語では大きな政府とか福祉国家と呼んでいます。1930年代、世界大恐慌が起きました。先ほどお話しした社会主義の道を進んでいたソ連では、世界恐慌の影響を受けなかったそうですが、資本主義体制の国家では、この大恐慌をきっかけに社会権が注目されるようになっていくのです。そしてこの後、社会主義体制を取った国々と資本主義体制に社会権を取り入れた国々と、この二つの陣営で睨み合う東西冷戦の時代が訪れるのです。ここで一度まとめましょう。こちらです。絶対王政の時代、17世紀から18世紀、国家からの自由。市民革命によって自由権が確立します。自由権のことを成立した時代から18世紀的権利と呼びます。次に19世紀、国家への自由。普通選挙運動によって様々な人たちが政治に参加する権利、参政権を獲得していきます。この参政権のことを成立した時代から19世紀的権利と呼びます。最後に1930年代、国家による自由。1919年のワイマール憲法で規定され、その後世界大恐慌が起こり、社会権が求められるようになります。
この社会権のことを成立した時代から20世紀の権利と呼びます。いかがですか？また、先ほど夜景国家とか福祉国家という言葉が出てきたので、ついでに国家の機能を表す言葉も整理したいと思います。国家を機能的に分類すると、こちらですね。一つ目、まずは16世紀から18世紀、絶対主義の時代です。この頃の国家は国民の人権を抑圧したり、君主の考える福祉を押し付けたりするために警察力が乱用されました。このような国家機能を警察国家と日本語では呼んでいます。そして19世紀、市民革命によって自由権を獲得すると資本主義が発展していきます。この頃の国家の任務は治安や国防など国民の生命を守る最小限のものとして市民社会は国家の干渉がない自由放任が良いとされました。このような国家機能を夜景国家と日本語では呼んでいます。そして資本主義が発展し様々な矛盾が生まれてくると国家が貧富の差の拡大是正、つまり貧富の差を少なくしようという動きが起きます。社会的弱者の生活を保障して積極的に国民生活の福祉や公正を図ろうとします。公正なんて日本人でも意味が難しい言葉ですので、ぜひですね、字幕ですね。字幕で確認してください。公正です。このような機能をする国家のことを福祉国家と日本語では呼んでいます。いかがでしょうか？自由権、参政権、社会権、これらを獲得することで基本的人権が成立していった過程をお話ししてきました。この後、第二次世界大戦を経て、これらの人権思想が世界へと広がっていくのです。人権の国際化。さて、これまで人権獲得の歴史をお話ししてきました。ここからは、この人権思想が世界にどのように広がっていったかについてお話ししたいと思います。その前に、まずはこれまでお話ししてきたことをまとめて、基本的人権の性格についてお話ししたいと思います。基本的人権の性格とは、この3つになります。1つ目、固有性。基本的人権は自然権の思想に基づいて実定法に定められたものです。人間が生まれながらに当然持っているものとされ、他の誰かに譲り渡すことはできません。二つ目、不可侵性。基本的人権は国家から与えられたものではなく、国家以前の自然法に基づく権利です。ですので、国家権力によって奪われることのない永久不可侵のものとされます。三つ目、普遍性。基本的人権はその固有性、不可侵性という性格から当然の帰結として全ての人間に平等に共有されるべきものとされます。くどいようですが、これは日本の学校で教えられている、基本的人権の性格です。これら基本的人権が国際化していく過程をお話ししていきます。まず、人権意識が世界中に広がっていったきっかけは、第二次世界大戦でした。ドイツ、イタリア、日本が人権を踏みにじり、国際的侵略戦争を行った。特にナチスドイツによるユダヤ人の大虐殺は、人権軽視と戦争拡大の危険な負の連鎖だ、とヨーロッパ社会に印象づけました。ナチスはユダヤ人を虐殺し、戦争をどんどん拡大させた。戦争が拡大することで、ますます人権は軽視されるようになった。しかし、これを逆に見れば、人権尊重の流れを世界的に作れば、世界から戦争は消え、平和が実現するということにもつながる。そう考えた時のアメリカ大統領、フランクリン・ルーズベルトは、1941年の大統領教書で4つの自由
を発表しました。それがこちらになります。1、言論の自由。2、信教の自由。3、欠乏からの自由。4、恐怖からの自由。ルーズベルトは世界の人々がこれらを守ることが世界平和につながると考え、戦後民主主義の指導理念にしようと考えました。残念ながらルーズベルトは終戦間際に亡くなってしまいましたが、彼の理念はそのまま国際連合に引き継がれ、1948年、世界人権宣言の採択につながったのです。この世界人権宣言は、各国が達成すべき共通の基準として国連で採択され、人権初の世界基準ができたのです。ところが、宣言は宣言であって、法的な拘束力はありませんでした。例えば、同じ年、1948年には、南アフリカで人種隔離政策、カタカナ語でアパルトヘイトと言いますが、これが法制化され、黒人差別が本格化していきました。そこで、国連は急ぎ、この世界人権宣言を条約化することを進めました。そして、1966年、国際人権規約として具体化したのです。日本もこの規約を批准しているため、日本国憲法に次ぐ法規範として効力を持ち、国会で定める法律よりも優位に立つとされています。この国際人権規約とは、こちらにあるようにですね、A 規約、経済的、社会的及び文化的権利に関する規約。B 規約、市民的及び政治的権利に関する国際規約。B 規約に関する第一選択議定書。B 規約、つまり自由権を各国政府が侵害した場合、被害者個人が規約人権委員会に救済申し出が可能。このような形で構成され、さらに個別領域についても国際的人権保障の条約が採択されています。A、B 両規約とも第1条は民族自決権の確認となっていますが、これらの中で日本は祝祭日の給与、公務員の葬儀権、この2点を日本の実情に合わないということで保留しています。また、日本は B 規約の第一選択議定書を司法権の独立侵害の可能性を理由に批准していません。ですので、もし私が日本の行政機関、警察とか刑務所とかから自由権侵害のひどい目に遭わされても国連に救済申し立てができないことになってるんですね。こんな具合に国連では世界人権宣言、1948年ですね、国連総会で採択され、そして国際人権規約、1966年、この世界人権宣言が法的拘束力を持つようになった。この2点をぜひ覚えておいてください。その他、代表的な人権規約として、これですね、難民の地位に関する条約、いわゆる難民条約が1951年に採択され、1954年に発効します。難民という人たちは人種的、宗教的、政治的理由から迫害の恐れがあって、自分の国の保護を受けられない人たちのことを指しています。内容としては、自国民と同一の教育、公的扶助、追放、送還の禁止。こういったものが定められており、日本が批准したのは1982年。これによって在日外国人の国民年金加入が可能になりました。この条約の問題点としては、日本では難民認定の審査が厳しく、受け入れに消極的だと言われています。また、難民とは自国にいると命が危ない人だから、追放や強制送還は絶対に禁止。送還することは殺人への消極的な加担とされています。
ただ、貧困のせいで自国では生きていくことが難しい経済難民がこの条約の救済対象になっていない。そんなところが問題点として指摘されています。ぜひ覚えておいてください。同時にですね、こちらですね、ちょっと難しいですけど、国連難民高等弁務官事務所と、日本語では言うんですが、アルファベットで UNHCR。この国連機関が難民問題を担当しています。これも合わせて覚えておいてください。はい、次。人種差別撤廃条約。1965年。あらゆる形態の人種差別撤廃を目指すという条約です。日本は1995年に批准しました。批准まで30年かかったのは、日本には北海道旧土人保護法というアイヌ民族抑圧法があったせいで、この法律が廃止され、代わりにアイヌ文化振興法、別名アイヌ新法が制定されました。ただ、北海道の先住民としてアイヌの人たちを認めていますが、アイヌ新法には先住権の明記はありません。先住権を認めてしまうと独立運動に発展するため、これは世界的にも国家レベルでほとんど認められていない事柄です。はい、こちら次ですね。子供の権利条約、1989年。子供は大人の従属物ではない。権利行使の主体と捉え、日本でも1994年に批准しています。子供イコール付属物という印象があるため、教育関係者は子供と友の部分をひらがなで書くよう、私などは教職で言われました。ただ最近ではね、パソコン使っていろいろ書きますので、パソコンの変換などでね、漢字で書いてしまうなんてこともありますが、こんなところにも注意するようになりました。定められているのはこちらです。子供とは18歳未満のすべてのもの。子供の意見表明権の保障。子供の表現、思想、良心、信教の自由の保障。親による虐待や搾取からの保護。こういったものが定められています。ただですね、これは経済的にも豊かになった日本ではあまりピンとこないお話で、日本人受験生たちに教えても、確かに虐待とかあるよね、程度なんですね。ここで国連が言っている子供というのは、主にですね、途上国の子供たちのことだと考えた方がわかりやすいと思います。実際私も仕事や観光で途上国へ行くとですね、小さな子供が手を出してですね、お金くださいなんていう、こういうふうに寄ってくる姿とか見かけるとですね、ちょっと心が痛くなったりするんですが、実はですね、日本も昔ですね、貧しい時代にはやっぱそういう子供たちがいたりしたんですね。私が子供の頃ですね、大きな駅とかに行くとですね、小さな子供が空き缶を置いて座ってたりなんてことを見かけたりもしたんですが、本当こういうのを見てると心が痛みます。はい。続いてこちら。女子差別撤廃条約。締約国の差別撤廃義務規定が書かれています。日本は1985年に男女雇用機会均等法という法律を制定しました。そしてこの条約を批准しました。ただ、これに関してのはちょっと面白いエピソードがあるんですね。この法律、1999年に男女雇用機会均等法が改定されて厳しくなった後、私がいた学校で女子寮の管理人を求人しました。その際、求人欄に何歳以上の女性と書いたところ、求人案内の会社から法律違反ですと注意されたんですね。それで女性の条件を欄から消すように言われました。そうしたらびっくりですね。男性の求人、特に若い男性がこの求人に殺到したなんてことがありました。それ見てびっくりすると同時にみんなで大笑いしたんですが、普通女性だけが寝泊まりして住んでいる学生寮の管理人に男性を当てるなんてことはしないんですが、ここまで法律を厳しくする必要はあるのか？差別と区別を間違えてるんじゃないの？なんてちょっと複雑に気持ちになったのを覚えています。
皆さんの国ではいかがでしょうか。そしてこちら、死刑廃止条約。B 規約の第二選択議定書として1989年に定められました。この条約は文字通り死刑廃止の条約です。現在110カ国以上が批准していますが、日本は批准していません。それは死刑制度容認の世論が強く、日本社会では死刑が必要だと考える人が大勢いるからです。また、死刑は憲法第36条で禁止する残虐刑には当たらないとされています。国連はもちろん死刑制度廃止の立場で、EU、ヨーロッパ連合も死刑廃止が加盟の条件としていて、日本を含めた死刑容認国は少数派のようです。ただ、ここら辺もクジラを食べる日本人の話題と同じでですね、こういう話題出すとですね、留学生同士でいきなりもう話し合いが炎上してしまったりしますので、今は議論するのはやめて、知識として覚えておいてください。ジェノサイド条約。1948年。集団殺人を禁止する条約です。日本は批准していません。理由としては、国内の法律整備が進んでいないというところなんですが、またこれをお話しするとですね、炎上する話題なので、批准しない理由と一緒に知識として覚えておいてください。その他、国連を離れた地域的人権条約なんてのもあるのですが、細かい知識なので、総合科目で出題されるかどうかは微妙です。ただ、その存在だけは覚えておいてください。ざっと、こういった条約があるんですね。欧州人権条約、米州人権条約、アフリカ人権憲章、バンジュール憲章なんて言うんですがね。また、アムネスティ・インターナショナルなんていう人権団体、NGO がある。こんなところもぜひ頭の隅に入れておきましょう。以上、人権の国際化のお話でした。このシリーズ動画の導入でお話しした通りですね、何度も言いますが、これらの話題は留学生同士とか、また留学生と日本人とかでお話しするには非常に生々しい内容が含まれています。ですので、あれこれ議論するのは今はやめて、今は総合科目で高得点が取れるように目指しましょう。また、同時に皆さんの日本語力もしっかりと向上させて、大学院なり大学、専門学校に進学してから、同世代の日本人学生と未来を語ってください。ということで、とりあえず長かったですが、第1章、民主政治の一つ目。民主主義の原理、思想はおしまいになります。お話ししていないことは次の各国の政治体制のところでお話しすることになると思いますので、ぜひご期待ください。それではまたお会いしましょう。グッドラック。